championship, please take the first place award, the first place check, the title of 2024 Arnold Classic Champion to our winner, Hadi Chupan. Well, I was just going to say, he wanted to prove to everybody that he could be still the best, and I think he did that tonight. And presenting the first place award, last night. Arnold Schwarzenegger. No, I know. I'm not saying that. I'm saying I think he wanted to prove everybody at this, to everybody at this show that he can still win the Mr. Olympia. Yeah. He had a chip on his shoulder for sure. Yeah. Good for him. Congratulations to Hadi Chupan. It's nice to see him come back from. It's funny, we talk about it like it was a bad placing. You're still second place at the Mr. Olympia, and it was controversial. So it's not like he had to come back. You know, he's still an amazing bodybuilder, but it was really great to see him even up his game even further. Right. Well, that makes two new Arnold champions this weekend that are both hold two titles, Olympia and Arnold's title. That's right, Jenny. You're saying. はい、どうも皆さん、こんにちは。おはようございます。こんばんは。ハトクマです。ハディ、最高だよ。最高の新チャンピオン誕生でございます。みんな、まあ見たよね。見たよね。まあライブもね、ちょっとアナスペくんちでやらせていただいたんですけど、本当にこのね、表彰式で、ハディの良さが全部詰まってると、ハトクマは思いました。まあこう、みんなにもちろん、ありがとうってこうやって、サムソンのこと抱っこしてさ、まずサムソンの体重をグッて持ち上げたことにさ、びっくりしたんだけど、まあその後ね、メダルもらおうとしても、ちょっと待ってねって言った他の選手にもさ、挨拶をね、していってって。もうだから、なぜね、このハディが、みんなに、愛されるのか、好かれるのかっていうね、ピープルズチャンピオンなのかっていうところが、もうこれ詰まってるよ、本当に。涙出そうだったもん。今改めてね、動画撮るからさ、もう一回見とこうと思って見てさ、泣きそうになった、これマジで。本当にさ、まあ、決勝審査のね、映像今日見ますけど、まあ、ハディとサムソン、まずこれトップ2です。もうね、サムソンもやばかったよ。過去最高だったのは間違いない。オリンピアの時よりも確実に良かったと思います。さらにサイズをね、もう増やしてきてるんじゃないかというような、特にま、この足回りだったり、腕の太さであったりね。あとは、ま、この全体的にでかい、プロポーションも美しいと言われながらも、フロントダブルバイ、バックダブルバイを取ると、少しね、なんかこう背中の広がりが、なんか他の部位と比べると物足りなく、これはハトクマの感想でもあるんですけど、感じてしまう。そういったところが弱点なのかな、どうなのかなって思ってました。ただそこも潰されまして、もう、このサムソンダウダに小さいと思わせるポージングはありません。すべてがでかい。そしてもともとね、この密度高い背中というのがさらに進化していて、本当にロニー・コールマン味をハトクマは感じました。本当に。もう、だって、どの選手と並んでも、ハディと並んでやっぱりサイズ差っていうのはすごくあったと思うんですよ。腕周りとかもね、何センチあんのって。ただ、ハディのこの完成度がやばいんだよ。この、腹筋がさ、何どうなってんのって、ハディね。もう、腹斜筋とかさ、見てください。どのポーズね、このフロントから見えるポージングに関しては、もうバリバリなわけですよ。そして、このバリバリをね、見せつけるかのように、もうさ、こう、上、このアブサイでも何でもね、こう、上にちょっと伸ばして、一気に、ギュンって、ギュンって縮込めた。この時に収縮された腹筋が、ブワーッと、もう流れるようにね、こう、ブワーッと、もうね、なんか線が入ってってさ、本当に、すごい。もう、これぞ、完璧、究極のね、ボディービルっていう、そんな感じがね、しました。で、このサムソンとハディに関しては、ほんとだからコンディションの差ですね。ここなんじゃないかと思います。やはりこれだけバリバリに仕上がってきていて、各筋肉のセパレートもしっかりされていて、特にですね、腹筋の増し上がりですよね。こういったところが、ハディが凄すぎて、やっぱサムソンが、もともとちょっとこう、水っぽく見えるというか、ドライさがあまりこう、見えないタイプの、まあ、皮膚感というかさ、選手なのかなっていう印象が、ハトクマの中にはあるんですが、そこの差っていうのはよりハディが仕上げすぎたことで顕著にちょっと出てしまったのかなっていうね。サイズ丸みっていうところはもう十分な、もうハディ以上にやばい。足の形もそうだし、ふくらはぎもめちゃくちゃこのボーン丸々としててさ、この膝がちょっとちっちゃくなって細くなってね、そっから下のふくらはぎがハディと比べてもこんなに丸々とね、両サイド張り出ることがありますかっていうぐらい、まあこうでかくなってたりするので、こういった見た目はやっぱ圧巻なんですよ。
ただやっぱりそのコンディション、まあカットの深さであったりとか、そういったところでちょっと見劣りしてしまう部分がね、今回のアーノルドに関してはあったのかな。なんかサムソンがどうこうっていうよりも、ただただハディチョーパンが良すぎた、まあそうハトクマは思いました。皆様ね、いかがでしょうか。ただサムソンに関しては、去年もね、アーノルドからオリンピアまでの半年ちょっとでものすごい進化をねしました。なのでハトクマは、まあこっからオリンピアっていうのはめっちゃ楽しみだし、ここにもうちょっとドライ感が出てきて、まあ腹直筋、腹斜筋、まあ大腿四頭筋のカットとかね、こういったところがもう少し細かく出てきて、ケツにストリエーションも走ったりなんかしたら、本当にそれこそロニー・コールマンだよ。だから、もう誰も勝てないみたいなね。で、それを今ちょっと体現しつつあるのが、見た目は全然ね、タイプ違うんですけど、デレク・ランスフォードに近いのかなっていうね。もうあの選手はさ、だってこの背面のケツのストリエーションとか、半端ないわけじゃないですか。いうふうに今感じました。だから本当ね、もうハイレベルなね、もう戦いだった。もうすごい。で、次ね、3位から、7位かなの、これラインナップになってます。ラファエル・ブランダオで、右がジェームス・ホーリングセット、アキム・ウィリアムス、左にいるのがもうデラローサ、そしてアントワン・バイランともカナダのバイキングですね、が並んでるんですけれども、まずねブランダオですよ。ラファエル・ブランダオすげかったね。これね、めちゃくちゃでかくなってる。オフをね、設けて、いや、これね、まあ、今回3位だったんですけど、オリンピアね、まだ決めてませんが、まず間違いなく、トップ10は確実だと、ハトクマはね、思った、これを見て。で、こう見たいのは、ここにアンドリュー・ジャックドとサムソン・ダウダ入れて、もうこの3人並んで比較してみたい。本当に背中なんかもね、すごい美しい。この細かくセパレートされてて、コンディションもね、バッチバチで、この足のカットの入り方なんかは、一番綺麗なんじゃないかなって。ハディとかはね、それこそ、足バリバリでバスキュラリティはすごいんですけど、なんかカットの出方は、なんかクラシックのね、クリバムみたいな感じ。あまりこう綺麗に、こう分かれて見えるタイプではないと思うんですよ。そういったところも加味すると、ラファエル・ブランダーは本当に綺麗にカットも入ってますし、ウエストもタイトで、このもうすごいシェイプも見えますし、クラシックフィジークの選手を単純にでかくしたクラシックの完成形だ。それこそクラシックの完成形って、もともとは多分シュワちゃんとかさ、ああいう時代のボディービルダーたちじゃないですか。本当そういう本当完成形のボディービルダー、そんなね印象がハトクマの中にはありました。ただそのトップワンツーと比較すると、まだサイズというところで若干こう見劣りする部分が、まあ、あったのかな、どうなのかなっていうね、まあ、そんなところで、ございます。まあ、アントワン・バイラントとかもね、個人的にはすごいコンディションも良くてさ、バリッバリに仕上げてきてて、もう最高じゃんって、思ったんですけど、決勝でね、ちょっと順位を落としてしまいまして、7位で、ございました。順位をね、落としたのは、そのアントワン・バイラントがじゃあ決勝でね、ちょっとこう、まあ、微妙になったというかさ、そういうシーンが、まあ、あったのかどうなのかっていうところなんですけど、っていうよりは、一番ね、まあ、右端から途中ね、ラファエル・ブランダオの右隣に行った、もうアキム・ウィリアムスだよ。で、これ今度トップ4になるんですけど、アキムがここでね、呼ばれました。アキム・ウィリアムスって予選の時点では、6位か7位とか、そういう立ち位置だったの。ただ、スコアカードを見てね、びっくり。こんなに順位上がることもね、このでかい大会でハイレベルな選手が集まってる中でね、珍しいって思ったんですけど、決勝だけで言ったら4位のね、順位つけられてました。満場一致の4位かな。はい、ということで、まあ、順位をググッと上げて、ただその決勝と予選のポイントのところで、まあ、6位だったんですけど、はい。すごい。アキム・ウィリアムスは決勝でね、仕上がりがね、むちゃくちゃ良くなってた。特にフロントですね。フロントポーズの時の足のカットなんかは、ラファエル・ブランダオについて綺麗に入ってたと思いますし、やっぱこの腕の形、そしてシェイプされたウエスト、で、胸なんかも左右対称、ほんと綺麗なね、形をしてるんですよ。で、もうほんと完璧だった。フロントポーズ完璧だったと思うんですよね。で、ジェームス・ホリングスヘッドに関しては、ちょっとその背中の広がりであったりとか、腹筋のカットであったりとか、筋肉の彫りの深さというところで比較されてしまって、ちょっとね決勝で順位を落としてしまったのかなっていう印象があります。はい、ということで、ごめんなさい、ちょっと早口でベラベラ喋っちゃったんですけど、まあトップ1-2はね、まあだからコンディションとか、まあその総合力っていうところでやはりハディ強かったなっていう感じで、ただまあ今後のねサムソンはマジで楽しみ、オリンピア優勝はねまず間違いないんじゃないかと、このアーノルドを見てハトクマは確信しました。そして3位のラファエル・ブランダオに関してもむちゃくちゃ成長していてね、今年のオリンピア、まあ急上昇間違いなしだなっていうところで、もう一人ね個人的にちょっと楽しみにして
していたホースですね、マルチェロ・デ・アンジェリス、彼に関しましてはちょっと今大会ですね、コンディションを、まあ、外してしまったのかなっていう印象が、まあ、ございました。結果はね、9位という結果だったんですけれども、ただですね、まあ、この選手皆さんね、もう覚えていただきたい、もう分かってる方もいっぱいいると思うんですけど、彼は、プロ2戦目かな、まあ、2年目です。まだね、プロ戦そんな出てないです。それで、まあ、この体を持ってます。もうだからこっからの成長が本当に楽しみ。あとね、8位に入ったジャスティン・ロドリゲスね、鳩くまはジャスティン復活してほしいのすげえ好きな選手だから、オリンピアでね、トップ8かなに入ったこともね、確かありますし、やっぱこの背中のね完成度むちゃくちゃ高い、というところで、まあワイド感もねすごくありますし、ただ、昨年かな、その前かな、ボストンプロとか出てた時、確か2023かな、去年かな、はい、というところで、まあちょっとコンディション作りというところに悩みまして、コーチをねちょこちょこ変えていたんですよ。今多分ブランドン・カリーのねコーチアブドゥラかなに、習ってるのかなって思うんですけれども、まあ、今回ですねサイズっていうところではかなりねなんか戻してきた印象がありました。まあ、上位陣と比べた時に、まあ、今回のね、まあ、このサードコールになるのかな、というところに関してはコンディションっていうところで、まあ、見られたんだと思うんですけれども、このワイド感だったり、まあ、だからサイズ感、ここに関してはジャスティン・ロドリゲスもっと上に行ってもおかしくないようなものを今回持ってたと思うので、まあ、ここから先、まあ、今年はねまたオリンピア出てほしいなって、そんなね感じでした。はい、ということで、まあ、最後はね鳩くまが一番好きな、はい、こちら、まあ、ボディービル大会すべて終わったらみんな仲良しだねコーナーの、映像を見ながらねお話ししたいと思いますが、だから本当にねアーノルドクラシック、まあ、オープンボディービルがやっぱりね一番盛り上がってて、まあ、ちょっとね他のカテゴリーとの盛り上がり方がなんか違いすぎて、なんかそれはちょっとねなんかかわいそうな気も、したんですけど、なんかビキニとかねなんかインタビューなかったしさインタビューないんだって思ったんだけど、なんかメンズフィジークとねボディービルはちゃんとインタビューされてて、で、まあ、シュワちゃんなんかはさなんかいろんなこと、もうほんとズバズバ言うから、もう見てて面白いんですけど、なんかメンズフィジークなんかもね、なんか足でかくなったことにめっちゃ喜んでたりね、まあ、していて、やっぱシュワちゃんボディービルダーだなって思ったりしたんですけど、まあ、ほんとね、ボディービルまたね、ちょっと動画にしたいと、いろいろね、なんか動画にしたいんです。まだ結果動画がね、先にあるので、それやりたいんですけど、なんかいろいろね、物議かもしれるやつとかもあるんで、まあ、そういうのもね、また動画にします。はい、ということで、まあ、今回は、アーノルドクラシック2024ボディービルのね、順位結果について、まあ、簡単な感想を述べながらね、お話しさせていただきました。皆さんのね、見た感想なんかありましたら、どんどんね、コメント書いてください。俺はこう思った、あれは思った、とかね、はい、書いてください。お願いします。ということで、また次回の動画でお会いいたしましょう。よければ、鳩くまチャンネルの登録と、高評価ボタンのクリックも、ぜひぜひね、お願いいたします。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。それでは皆様、バイチャ。